カンパイア三浦セリーグ元気いっぱいで評判です。さあ江川第4戦の第9、まっすぐは高めに外れとライトパリーグ最多です。なおバッターです。高めのカーブという話を聞きますね、まだまだね打ちるのは早いと思うんですけどね。そうですよね。あーこれもまっすぐ打ち上げました。キャッチャー山倉マスクを取ってコンペイと一塁より、なんか派手さはないんですよね、地味な結構チャンスに強いバッティングしますね。強いですか、バッター田淵2球目インコース、ゲッツー取りたいから変化球下目で掘るでしょうね。これもインコース速いボール外れました。 2-3 ここが強い、2-3 からまたインハイはちょっと高めに外れました。マボ太田です。1球目外角ですよね。そうです、あれがまあすぐ流れましたら止まりますけどね、まっすぐなら向いてきますから、ね、さあ追い込んでインサイドを打ち上げました。サードから手を挙げてファールグラウンド、1球どんどんいきますからね。昨日のホームランも1球目、1球目カーブ、2球目外に構えて速いボール、2ナッシング。さあ満塁のチャンス、インサイド速いボール外れました。あんまり点取られるといい気持ちはしませんよ ね。ラストボールカーブ、森が出てきて最後に打たれました。これ同じリリーフピッチャーとしていかがですか。いろいろミーティングでずいぶん前から言われてはいたんですが、実際マウンドに立つとやっぱり違います。まあ下位打者ということもあるでしょうけど、インコースサードゴロ詰まっています。空取って一塁へアウト、10番山崎、おとといも先頭バッターとして4打数のヒットなし、第2戦も4打数ヒットなしということでした。江川2回は3人で終わらせました。今の石毛君もうまく打ったんですよ、まあ、松本選手もうちょっと一生懸命追いかけてほしかったですバックの山さんですか。芸人きついと守ってたんですからね今のはどうなんて、まっすぐの速い球やっぱり弱いですね。速いのに、ああ来ましたね、はい、そういう時にああいうまず高いカーブ、フルチナーブは徹底してまっすぐで押してますね。あこれは外角カーブとすると太鼓の音が聞こえてきましたが、ああ高め打った、レフトへ、レフト駒田追いついた、レフトライナー、満塁のチャンスでした。さあライオンズの4回の表の攻撃は6番のライトテリーからです。スティーブに対してはやはり低めの球をあまりうまく打たさないようにすることでしょうね。第2戦の西本とインコース来ても打とうとという気持ちと、まあ、コースは違いますが ね、まあ、あの時の西本君っていうのはもうお手本ですよね、ピッチャーのついてね。第1戦の時よりもカーブが少ないと、まっすぐが多いということをアルスコアラ言ってますね。次のねケリーとか、だから大谷ホタテのカーブは良かったですけどね、それからはもうストレートですかね。なるほど、最後もストレートでしとめます、まあ、阪神時代も村山さん、江夏さんともにジャイアンツがそれ徹底的にやったことなんですよ。そうです、まあ、立花です。今日1回の打席にライトへのいいヒットを放っています。ついゲッツーということはあるわけですよね、はいはい、なるほどね。基本的に差は2点ですから、山内さん一応バックホーム体制ですね。そうですね、もうこれ中畑ワンヒット同点という場面、外角ボール2エンツー出ると言いますかね、ここでやらなきゃっていう時にはそれなりのものを出してきますからね。まっすぐボール 2-3、 いやエラツさん狙い球としたら一番いい球掘ってるよ、アウトコース高め、インコースへカーブ空振り、ツーアウトって、しかしバッターに田淵を迎えました。
はレフトにね、ご覧になっているようにその手をかばうという感じがありますとこのスティーブさあ追い込んでインスキョースのストレートは打ち上げてファウルです。さあもう一つ、あー、いい当たり、センター左松本がワンバウンドヒット、三塁ランナー続いて二塁ランナーホームイン、田淵の同点。どうも思わしくないなって顔してますね、はい、ファームです。このところヒットが出ていません。うわー豪快、田淵、そして一塁に太田を置いています。2球目インコースに構える山倉、ファーム、